韓国半導体で異変、営業利益 77% 減、業績低迷の理由がヤバすぎた。皆さんこんにちは、ネックス工業の未来です。本日もご視聴いただきありがとうございます。動画が良ければいいね、チャンネル登録をお願いいたします。皆さんは韓国の半導体産業が危機を迎えていることをご存知でしょうか。あらゆる製品に半導体が使用されており、製造メーカーにとって半導体を確保することは必須条件となっています。この環境下、韓国は半導体産業を牽引する国として存在感を示してきました。そんな韓国ですが、様相が変化しています。3兆円に達する赤字決算を発表する企業も見られる事態になりました。今回はそんな韓国の半導体産業にフォーカスしていきます。この動画では韓国の半導体産業の実態と近年の業績についても触れていきます。動画の最後では韓国半導体産業の低迷と今後についてもお話ししますので、ぜひ最後までご覧ください。半導体産業は技術面で常に激しい競争にさらされる業界です。過去、日本は半導体技術の先進国としてDRAMやフラッシュメモリーなどの分野で世界をリードしていました。特に1980年代から90年代中盤にかけて、日本は世界のトップを担う存在でした。同様に半導体業界で台頭したのが韓国でした。特にサムスン電子は半導体分野に積極的な投資を行い、技術力を蓄えてきました。その結果、サムスン電子は韓国の半導体産業のトップとして、韓国の半導体産業、サムスン電子という構図を作り上げるに至りました。そんなサムスン電子も半導体のすべてを自己完結することはできません。日本の企業から製造に必要な材料や装置を購入しています。例としてフォトレジストや高純度ガス、半導体製造装置などが挙げられます。一方でサムスン電子が製造する半導体製品は日本のエレクトロニクス企業にも供給されており、双方向の取引関係が存在します。日本の半導体産業はサムスン電子に代表されるような新興メーカーに押され衰退してしまいました。しかし日本の半導体メーカーは特定の分野、例えばイメージセンサーや半導体製造装置などで強みを持っています。日本の半導体産業は半導体そのものを製造する分野から周辺設備や材料の製造にシフトしたといえます。そんなサムスン電子ですが、2023年7月から9月期の決算は惨憺たるものでした。営業利益が前年同期比 77.6% 減の2兆4000億ウォン、日本円で約2700億円にとどまりました。サムスン電子が製造と販売を手掛けるスマートフォンなどの分野では販売が拡大したものの、それ以外の分野での赤字が大きく足を引っ張りました。中でも半導体分野の赤字は大きなものとなっています。半導体部門の売上高は前年同期比 29% 減の16兆4400億ウォンとなり、半導体部門の営業損益は3兆7500億ウォン、日本円で約4100億円の赤字となりました。ちなみに前年同期は5兆1200億ウォンの黒字だったことを考えれば、わずか1年で赤字に転落したことになります。2023年4月から6月期決算でも収益が落ち込んでおり、サムスン電子の業績悪化が目立ちます。半導体分野の赤字は DRAM 難度型フラッシュメモリの価格下落が最大の原因です。フランスの市場調査会社ヨールグループの調査によると、 DRAM 価格は2023年第1四半期に前四半期比で 15% 以上、同年第2四半期にも同 10% 以上下落したと発表しました。メーカーおよびメモリサプライヤーの在庫の増加と需要の減少が最大の要因です。ヨールは DRAM 市場の2023年の見通しについて、マクロ経済の不確実性が目先の需要予測を非常に不安定なものにしていると総括しており、不透明な市場環境であることを強調しています。半導体メモリ大手メーカーは2020年後半からの需要増と供給不足に応える形で供給数量を増やしてきました。この流れに乗ってサムスン電子も業績を伸ばしていたのですが、欧州のエネルギー危機や新型コロナウイルスの影響によって経済が冷え込みました。2022年夏以降は個人消費が大幅に減少、
さらにデータセンターに代表されるエンタープライズ向け設備投資の手控えが顕著になり、フラッシュメモリの需要が減少したのです。加えてロシアのウクライナ侵攻の長期化、2023年の秋にはイスラエルとパレスチナの紛争が激化しており、世界はさらに不安定な状態に陥っています。これによってさらに設備投資の手控えが継続されることも十分考えられます。 SK ハイニックスや米マイクロンテクノロジーなどのメモリ半導体メーカーも減産に踏み切っており、これ以上の価格下落を抑えようという動きも見られます。こうした市場全体の要因もありますが、サムスン電子にとっては中国企業との競争激化も頭の痛い問題です。中国は中国製造2025という国家戦略を掲げています。これは中国政府が自国の製造業を強化しようという取り組みで、半導体はその中でも主要目標となっています。中国は半導体自給率を2025年までに 70% に引き上げるという計画を示しました。これに関しては順調に進んでいないとの声もあり、簡単に半導体産業を育成することは不可能であるという声も目立ちます。とはいえ、国家的に半導体産業の育成に取り組んでいる中国は、韓国のサムスン電子にとってライバルとなりつつあります。自国の半導体産業を強化するという動きは世界各国で見られます。経済安全保障体制を強化することを理由にアメリカや EU、 日本も半導体産業育成に補助金を投入しています。日本もラピダスという半導体新会社を設立し、半導体産業の育成に力を入れています。この環境変化はサムスン電子の半導体ビジネスにとって大きなマイナスであると言えます。アメリカや EU などは半導体の自国生産誘致に力を入れており、サムスン電子は海外進出を強化せざるを得なくなっています。スマートフォンや家電などの他の事業部門も中国企業の進出によって収益力が奪われている状況にあります。また韓国の半導体産業はサムスン電子一社に頼っているという構造を抱えています。韓国の経済はサムスン依存の一本足打法状態が続いています。サムスン電子の営業利益が上位1000社の総営業利益に占める割合は2013年に過去最高の 29.2% を記録し、1000社の当期純利益に占める同社の割合は 42.4% に達しました。これはサムスン電子が韓国経済全体の 40% を稼ぐ状況になっているということです。韓国経済の行き過ぎたサムスン依存はサムスン電子の業績が低下すると韓国経済全体が一気に冷え込むということを誘発します。そのため半導体産業の業績が下落しているサムスン電子の影響は韓国経済全体に波及する可能性が高いといえます。そうなれば韓国経済全体の地盤沈下ということになりかねません。もちろん今後半導体産業がこのまま衰退していくことは考えにくいです。あらゆる製品に半導体が使用され、半導体が社会生活の重要な基盤になっています。データセンターなどの設備投資が増えれば、現在在庫として積み上がっているフラッシュメモリも出荷されることでしょう。ただそれがいつになるのかは誰にもわからないのです。サムスン電子も収益性の高い分野への転換を行うとしていますが、すぐに収益が上向くかは不透明です。半導体をめぐる競争や投資は拡大しており、戦略物資としての半導体という側面も強くなっています。そのため半導体産業の動きは活発となっており、今後もサムスン電子の業績や半導体分野の動向には注目していきたいところです。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると幸いです。そしてこの動画が良かったらグッド評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。皆さんの応援が励みになります。また X と LINE でも発信をしております。リンクは動画の概要欄に貼っています。気になる方はぜひチェックしてみてくださいね。それでは今回の動画は以上です。また次の動画でお会いしましょう。